で、これからね、ここら辺の本体外します。ああ、テーブルが、分解しました。で、あ、ハンドル取らなきゃいけないな。いやー、台はめんどくさいね。シマノだったらですね、もう完全分解終わってますね。台はね、これ 2個目ですからね、これレバーブレーキを分解するの。以前はね、ダイモン隊長が、まあ持ってるかわかんないけど、使ってた銀狼かな、初代銀狼のリールかな、あれを一回オーバーホールしましたね。これで外れますね、また感触がありました。あ、ここもあるのか。うわ、これちゃんとね、シールドされてるんだね、こうゴム、この黒い部分ゴムなんだけど、さすが盗難だ。はい、まあ、組み立てるときはね、展開図を見てやるのでいいんですけど、ゴムが外れない。まだどっかついてる。なんかまだついてる感じだね。このカバーかな。どこ落ちた。このなんかプラスチックのあれか。いいかな。はい、外れました。はい、ここまでね、やっと外れました。もうなんだろう、シマノみたいにインジェクションのあれがないので、もうグリスがどう見ても死んでおりますね、これ。ひゃー、すごい。こっちもね、素晴らしい。もう完全にグリスが固まり固めるといった感じです。で、ここまでして初めてこれが外せるようになります。もうここやね。
ここでね、多分メインシャフト、このね、このメインシャフトね、これをね、ここで、押さえてるんですよ。で、これを外せば外れるはずです。あ、抜けた、ほら、わかる？わかりますかね、これ。よいしょ。はい。今ね、このネジを取りました。取ったら、ほら、動いて、よっこらしょっと。ついでにシールドも取って、はい、取れました。はぁ。まあ初めてでこれが分かんなくてね、8時間ぐらいやったっていうエピソードがあるんですけどね。さっきってピンはこれね、これ。このピンがこの横に抜ければね、シマノは抜けるんですよ、ポンと。だからスプルポンと上がるんだけど、上がんないから、こうやって分解するしかない。っていうか、この方向以外知らないっていう。バシャバシャ。見てこれ、うひー、うわ、まだワッシャーがいっぱいあるわこれ。はい、はい、こんな感じでございます。中はね、うわ、もう触りたくないレベルで汚いです。相当汚ね。これがね、この中にあった、うわ、中も汚ねえな、これ。はい、こんな感じで分解できました。この辺はあとね、簡単な。これの構造は、もうほとんどこれ、シマノと一緒ですね。この辺は。同じようにシマノこれも入ってるし、ベアリング。ここにダイヤベアリング入れたら廃止じゃないかな。からんけど、もうこれの構造ね、まあ若干違うけど、ほぼほぼ本当ね、シマノと一緒でございます。はい、まあ前半はねこんな感じになりますね。はい、まああとは何をするかというと、ベアリングをね、こんな感じでベアリングがあるので、ベアリングを外してですね。いつもご覧いただきありがとうございます。まだチャンネル登録をお済みでない方はこちらのボタンよりチャンネル登録をお願いします。スマホで見ている方は下のチャンネル登録より登録をお願いします。